いるじゃないそうですね、今ね。200人俺の時よりみんな、俺の時は終わるんですよ。ああ、そうですね、あれね。そういう企画書がいろんなもの出してますからね、甲子園さんが。徐々に終わってきたんですけども、終わったら自分の前に花火を置いてください。結構長いね。そうっすね。長いけどね。そうなってるんですよ、こうやって早くなって。これもあれ作ってる。はい、終わった花火は自分の目の前に置いてください。俺も使われちゃってるよ。路中さんと階段のところで人入ってきたらどうしていくかしてください。全員協力型です。上がったんですけど。まだまだ。はい、終わった花火は自分の目の前に足元に置くようにお願いします。これカメラがあったのですか。ありがとうございます。あと少し今手持ち花火やってもらってるんですけども、他の方にご案内しますね。この後手筒花火が行われます。ド迫力のためこのトラロープよりも前に出ないようにだけお願いします。でね、後ろの方も見えるように最前列の方は座るようにお願いします。トラロープよりも前に出ないように手だとかね、足だとかそういったものを含めて出ないようにお願いします。腰も出さないでください。以上、皆さんの協力のもと行われた光の滝でした。拍手ありがとうございました。とても綺麗でした。それではただいまより郷島演歌保存会の皆様による手筒花火を行います。前の方は座って後ろの方が見えるようにお願いします。
よろしいですか。それでは手術花火お願いします。拍手。ついちゃったら困るじゃん。ごめん、そこ出て。まるっきりここ火の粉が来るから出て。出ましょどの木より向こう行って。う。すいません、じゃあお願いします。じゃあ、ピンさんどの木より向こう行って。ここ行ってください。ピンさんもじゃあお願いします。じゃあここね。そうですね。ちょうどないんですよ。風見て後ろ。結構だな、高く上がるの。雨降りますと、こんだけピカピカしてね。ああ、これすげえ、稲光すげえな。光の演出じゃん。
かんない。復習するとこはたくさんある。やんないと思うんですけど、来てほしい。一応ドリブルだ、ドリブル。
らは自民党の話でもう打ち合わせになって自民党のメンバーが結構保存会の皆さんでした。本当にありがとうございました。凄まじかったですね、本当に。ちょっと火のがパラパラと当たった感じもしましたが。で最後に輪くぐり祭のフィナーレにご神道仕掛け花火をお願いします。向こうからしたらそういうのを決めた嬉しかったです。これはもう雷ですよ。雷。よかったですね、持って。あんまり出なくても中学ぐらいだったんですけど、出てるのがメインだったんこっちだと何もいい。いいじゃん、会社から持ってくれや。黙って。